甘くて危険なコーヒーカクテル、ホワイトルシアン。今回お作りしていくカクテルはホワイトルシアンでございます。ホワイトルシアンはウォッカをベースにしたカクテルです。ウォッカをベースにウォッカ、コーヒーリキュール、そして生クリームを加えていきます。ウォッカ自体はニュートラルでクリアな酒質が特徴ですから、コーヒーリキュールと生クリームの風味が大変よく際立ちます。まずウォッカとコーヒーリキュールを軽くステアしていきます。ちなみに生クリームを使わずにこの状態で完成させるとブラックルシアンというカクテルでございます。この上に生クリームを注いでいきます。それではいただきます。大変美味しいですね。生クリームのゆったりとした甘さ、そしてコーヒーリキュールの芳醇な香りが大変よく出ておりますから、甘いカクテルがお好きな方、コーヒーがお好きな方、締めのカクテルにぜひお召し上がりください。